たいチョコレート。一生18節くらい近いところですよね、はい、本当にくっつくぐらい近いお母さんのこと、はい、これ見えない。見えるよ。ちょっとこのヘッドセットおかしい感じ。2、1。じゃあお願いします。ありがとうございます。はい、お願いします。ちょっと寒いけど、これチェックしたら寒い。ちょっと上げますね。はい、エンジェルトークの時間です。ただよ、さあ2月4日土曜日12時20秒になりました。見せますエンジェルトーク、見せます霊の世界。本日お相手は渡辺飛鳥と、はい、宮崎かな子です。そして今日は特別スペシャルゲストとして、内地の方から、ホッティかずやちゃん来てくれてます。こんにちは。こんにちは、お願いします。はい、かずやちゃんはなんでここに来たんだっけ。今日私は解放のミニストリーを受けに、はい、うん、内地から沖縄へやってきました、うん、そうなんですね。まあ、解放のミニストリーと分かりやすい言葉で言うと悪霊の追い出しみたいな、こうついてるものを全部払うみたいな、うん、このような言葉で言うとお払いみたいな、まあ、そんな感じなんですけども、それぞれね、いろんなものがこういろんな霊がいっぱいいて、まあ、見えるかな子さんから言うと毎日本当に気持ち悪い思いをしてるみたいなんですけど、そういうのがいっぱい、ね、いろんな人に、ほとんどの人にこうついてるから、ね、それらをこう取っ払ってきれいになる。そして神様の前にこう綺麗にすっきりすると、もうどうですかね、こうなくなるとやっぱりすっきりした感じがありますか。うん、すっきりして、うん、ちょっとこう体のハッピーっていうか、うん、喜び感が増してきた。ま、ようやく増してきました。あ、それは素晴らしいですね。なんかよくね、病が癒されるっていう人をね、今までのこう縛り、やっぱりこう罪があるから病の根はなんかこう罪だったりするんですけど、うん、それを本当に深いところから悔い改めてごめんなさいって神様にした時に、それがこう鎖がぐがっつりつながってた鎖がこう溶けて、でこう癒されていくっていう過程をね、私たちは何度も見せていただいてるんですけれども、今日もなんかそんな感じで、私ホッティの子宮筋腫があるっていうのは後から聞いたんですけどね、癒されたなっていう確信がなんかあるんですよね、朝から。あ、よかったです。うん、帰ったらぜひ内視鏡かなんか検診に、行って報告してみてくださいね。わかりました。はい、どうですか沖縄。沖縄はすごい私にとっては異国のように感じて、うん、まだこう沖縄にいるっていう感覚がないです、うん、まあ、来たばっかりですね、金曜日に。そうですね、昨日来たんだっけ。昨日、おとつい、おととい来て今日帰るんだっけ。そうです。早いね、もうこのためだけに。このためだけに来ました。あ、でもホッティまだあれだよね、イエス様信じてそんな長くない。長くないです。何年ぐらい。2014年の12月に洗礼を受けたので、ちょうど2年経ったぐらいの感じか。2年経ったぐらいです、まだまだ。あ、それなのに早いね、急展開。ここ 2,3 週間急になんかバタバタって神様の声が聞こえるようになったっていう話ですけど。はい、そうですね、まあ、飛鳥さんと出会ってからが本当に早くって、うん、まあ、今までクリスチャンらしくない生活が急にクリスチャンみたいなって言い方あれですけど、うん、生活になって、うんうん、本当にこうイエス様と会話ができるっていうのを、うん、本当に飛鳥さんと出会って、うん、まあね、この解放のミニストリーを本当に私が受けるべきかどうかっていうところからすごいコミュニケーションが取れるようになったんですけど、うん、もう本当に、うん、あ、そうですか、あ、じゃあやっぱり受けた方がいいんですね。で、ちょっとね、確信がないので、うんうん、飛鳥さんに本当にこれで私の受け取り方間違ってません、うん、っていう一応確信が欲しくって連絡して、うんうんうん、同じとこを言われてるよとかっていうのを聞くと、うん、あ、私ほん聞けてるんやみたいな、うん、今までその実感が本当になかったので、うんうん、それがすごいなんか私の中で嬉しいというか楽しいというか、うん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 、
なんかようやく確信が、私もクリスチャンになれたというか、なってるんだけど、うんうん、自分の中にその確信がなかったので、うんうん、それがすごい持てて、うんうん、なんかすごい嬉しくなりました。よくね、クリスチャンって言ってもこう神様仏壇の中に入れちゃって、こうなかなかお話できない神様に一生懸命お供え物してますみたいな、お祈りしてますみたいな、なんかそういう方が結構多いというか、神様イエス様イエス様って言うんだけど、実はイエス様と会話されてない、イエス様の声聞いてないっていう、うん、ただ一方的に祈ってるだけっていう方が多いかったりするんですけど、そこからこう一歩脱却して、あ、イエス様って本当に答えてくれるんだみたいな、私たちが聞いたことに対して答えてくれるし、普通にこうやって交わりができるんだっていうのが分かったっていうことですよね。ようやく、はい、かのこはそれいつぐらいから分かったの？私ですか、うん、いつぐらいだろうね、どうだろう、救われたの、救われて、うん、そうだね、解放のミニストリーが救わ、本当救われた日の3日後ぐらいにあって、たまたまね、それも本当に、うん、それで、ああ、あれだね、洗礼受ける前だったよね。洗礼受ける前にね、うんうんうん、でそれで聖霊のバプテスマを受けて、うん、で、あら、あら、前からね、いた人だったなっていうのが分かったので、その聖霊様がね、自分ちっちゃい時からいた、お兄ちゃんだったんだなっていうのが、まあお兄ちゃんの私の場合はね、そういう形をしてたんですけど、見えるから、でそこからもうずっと話してますけど、すごい羨ましい。いやいや、見えてると、見えてても見えてなくっても、うん、その声が聞こえて、聞こえてくるっていうのが、ちょっとマイクがね、あやとじゃなくて かなとこがマイクにつながって、うん、聞こえてくるので、うんうんうん、そうするとそれをこの御言葉で、うんうんうん、聞くっていうことを、うんうん、その時に御言葉で聞いていこうねって言われたので、うんうん、今この聞こえてきたっていうか、この思いで上がってきたこれは何ですかっていうのを、うん、聖書で、もう本当聖書もさ、うん、聖書、うん、2年ぐらいはバイブルスタディやってたけど、そんな自分からね、うん、それ以外に聞くってことはなかったので、うん、でそこからずっと聖霊様っていうか、まあ、イエス様と話をして来てるので、うん、なんか救われたらすぐ話してたのは、うん、そうかなと思う。でも小さい時からね、小さい時に話してたのと同じだから私は、うん、だから戻れてよかったなと思ってます今はね。なんかこう霊的な存在がそばにいるっていうのは、結構クリスチャンであるなしに関係なしに分かる人いるよね。分かる人分かるよね。分かる人は分かると思います。でもそれがいいというか、その悪魔、うん、サタンによるものなのか、神様によるものなのかっていう判別がつかない、うん、クリスチャンじゃない、クリスチャンじゃない、クリスチャンでもつかない。でもさ、小学校の頃とかさ、小さい子供にさ、大体現れてくるのはあやたとかもさ、大体イエス様がこう現れてくれるわけじゃない。そうだね、うん、だから罪のない、うん、子はやっぱりサタンが捉えようがないから、そう、予的な罪を持ってると、うん、やっぱり子供でも見えなくなって、やっぱりあやともそれこそ iPad をゲームしたりとかね、ゲームしたりとかね、うん、とかだともう全然、うん、もうイエス様に、うんうん、会えなくなっちゃうって言って、うんうんうん、でそれをやっぱり強制的にやめ、うん、でね、悪魔の働きかけがものすごく強くなってくるんですよ、うん、性格的にも、うん、本当に実生活に影響が及ぶぐらいになってくるんで、うん、このうちの子こんな切れやすいのなんでかなって、うん、ご飯じゃないよねって、ちゃんと食べさせてるよね、そんな添加物まみれじゃないのになんでかなとかね、うん、いろいろ思ってたんだけども、うん、一つ思い当たるし、あゲームだったみたいなね、うん、ずっと与えてなかったんだけど、たまたまお兄ちゃんたちがやっぱりやってたりとかっていうので、うん、で時間をね、こううまく潰したりするのに親は楽ですよね。だからちょっと与えてしまったりとかっていう、うん、その予的な罪を親が持ってこさせちゃって、うん、たら子供は聞けなくなっちゃってっていうことがやっぱありました、うちにも、うん、でもよくほら小さい子供とかでもさ、親がさ iPad 与えて、その子がこうやってゲームやってる時に、彼の子がそばで見てて、あー、iPad のゲームから手が出て、あの子の頭掴んでるとかって。そうだから ね、もうね、見ててね、心臓痛い、うん、心臓痛くなっちゃう、気をつけよう、生まれた時のことをね、うん、そうだ
から、うん、やっぱりこの胎、この子宮へのね、その禁酒とか、うん、やっぱりいろんな原因が考えられると思うんですけど、そういうこの病として出てくるっていうのは、うんうん、その前に必ず霊的な何かがあって、うんうん、でそれが結果としてこの体に影響を与えてくるまでになってきてる、まあ、霊的な何かというよりは罪を犯してるってことだね。あ、そうそうそう、うん、自分でね、うん、でそれが自分が犯してる罪じゃなくってもっていうこともあって、うんうんうん、例えば先祖からの罪であったりとか、うんうんうん、あと誰かがこの人をね、うん、誰かが自分のことを好きだと、うんうんうん、でもうこの人のことを鬱陶しいから近寄らないでほしいだって、それ、うんうん、そうでしょ、自分ね、って寄らんといてって思うじゃないですか、うんうん、自分のね、いい人だって、あ、いいなと思う人だったら寄ってきてと思うけど、え、嫌やしって思うことあるじゃないですか、しつこくされたりすると。だからそういうのやっぱりあると思い、あ、だからそういうところでその人の、その男の人だったりのその気持ちを今度サタン、悪魔が利用するんですよ、また。それでその働きかけの結果、やっぱり影響が出てくるっていうこともある。だからね、今日ね、その昨日全部の解放のミニストリーの時に、あ、病の霊の追い出し、かなこがささってやっただけで本人に告白させてなかったなっていうのがなんか浮かんだから、病はなかったのって聞いたら子宮筋腫があるっていうのを昨日聞いたんだよね、あの後に ね、だから、あ、これはちょっとやばいなと思って、で病があるっていうことはなんか罪の根があるっていうことだから、それを神様に聞いて告白してって言って今日聞いてもらったわけ、解放のミニストリーしてる途中でね。そしたら示したんだよね、神様がね。そうですね、ポロッと言ったよね、ポロッと小さい時に思わずしてこうやめれなかった罪があったっていうのを ね、うん、ね、でそれをさ、やっぱりこう悔い改めることができたわけじゃない今日、うん、あれはね、とっても大事だったと思うよ。小さい頃によく、まあ、私もやってたけど万引きとかさ、大体こう知らない、みんながやってると一緒にやっちゃえとかさ、うん、もう万引き違う悪いことと思わないんだよね、みんな周りがみんなやってるから、赤信号みんなで渡れば怖くないみたいな感じで周りがやってると普通に、あ、別にいいのかっていう、なんかそんな認識になっちゃうんだよね、小学校中学校の頃とかさ。で特に誰もそれがダメって別に教えてくれな、まあ、教えてくれてんのかな、でもちゃんと指導を受けた覚えはないし、なんか親に対する反発とか先生に対する反発とかもあって、私普通になんか万引きとか恐喝とかなんか喧嘩とかも普通にやってたんだけど超悪い子だったんだけど、でもね、確かにね、それを今日ホッティから聞いた時に、あ、私も悔い改めてなかったかもとか思って、私一緒に悔い改めたの、あの時神様、そういえば私も小学校、ね、中学校の時になんかすっごいグレてた時に、万引きした罪を許してくださいとか言って、一緒になんかね、なんかごめんなさい神様ってでね、なんか癒されたはずなんだけど、たまに戻ってくる花粉症があるわけ。で花粉症ってさ、沖縄にはない病気なんだけど、ないよね、スギ花粉とかないもんね。ないね、うん、でもかの子は大丈夫、花粉症。で私はありましたよ。ありました？うん、ありましたよ。だけど沖縄来てからはないでしょ、一切ないですね。そう、でもほら向こうに帰るとさ、うん、出てくるじゃない。あ、出てこない。あれ、なんで癒されたの？うん、癒されてるもん。マジ、うん、アレルギーってさ、なんかさ出てくるんだよね。私なんかも癒されたと思ってたんだけど、ちょっとさ3月とか4月にさ、2月3月4月に内地行くとさ、あれ鼻がムズムズとかさ、ちょっと目がかゆいとかさ、まあその程度なんだけど、もっとひどかったの、向こうにいるときは。あの花粉症って今すごくない？ひどい、ひどいと。3人に1人とかでしょ、うん、本当にね、あれ喉も痒くなるしね、もう超ひどいよね、鼻水だ、私ね、そうですね、人前に出れない感じ、目も痒いし、そう、頭がさもうさぼーっとするでしょ、ひどい時はさ熱も出てきちゃうし、うん、そうだね、あれはすごいひどい病気だよね。でも私もほらこの間、アレルギーに某牡蠣を食べてね、鼻水たーっていうあったんですけど、うんうん、あれはね、うん、今思えば、うん、不信仰だったと。うん、え、癒されたっていう、うん、ね、ほら、もう私その花粉症に関してはね、うん、もう絶対癒されてるって自信があね、自信っていうとおかしいんだけど、うん、死を疑ってなかったんだけど。うん、それはいつ、あ、イエスの、イエスの祈りしたの？あ、もちろん、解放受けた時。解放受けた。後からっていうか、もう癒されたっていう確信が来たの？うん、確信、もうそれはもう全ての、いや、罪、あの病も癒されたっていうのが来たからね、うん、うん、だからそこはもう大丈夫だろうと思っていた、う
んですけど、うんうん、でそのさ全ての病が癒されるのにやっぱりその何かのもし病があったらよその病の根に罪があるとしたらそれを悔い改めないとダメっていうのがなんか私最近示されたわけだから全ての病の霊を追い出したんだけどなんでこうちょっとまだアレルギーが残ってんのかなって不思議だったわけ私なんでだろうと思ってそれで今日ホティがその罪の告白した時にあ私もそういえばこの罪告白してなかったって思って告白したわけ一緒に神様ごめんなさいって許してくださいって悔い改めできたわけだから多分今度また内地行った時にもちょうど2がもう今始まった頃だよねそろそろ花粉がね飛んでるもう飛んでるでしょ飛んでるってねでしょだから次行った時は私絶対癒されてるんじゃないかなっていう確信がねになったわけですよもうホッティのおかげ本当ありがとうやっぱり、うん、告白するのって大事よね告白ね、うん、大事だねそう告白して悔い改めすると、うん、本当に癒されるそうだね、うん、本当そうだねだから私も、うん、牡蠣のアレルギーっていうかね、うん、二枚貝のアレルギーは、うんうん、今回教えてもらったので、うん、もう癒されたっていうことを、うん、もう神様疑いませんって言って、うん、だからそれになってからすぐ治りましたね、うんうん、もう疑いませんって言ってから、うんうん、やっぱりなんだろう人間的な気持ちが残ってるのかな疑うっていうのも罪だからねそうだからその疑うっていうこと自体で、うん、もう多分ゆる、ね、教えてくださるために鼻水が出たんだろうなと思いますけど、うんなんかね、4歳の、ね、女の子がいてその子がアレルギーで本当にアナフィラシーとかなっちゃうのドーナツとかミルクとかああいう小麦、うん、もうそれすごいかわいそうじゃない一般のものが食べれないからさ、うん、食べられないもんね、そうだからさその子もエイトと一緒でよく天国に行ったり来たりする子なんだけどね、うん、でジーザスがそこにいるとかっていつもお話ししてる子なんだけどその子にじゃあね今からねジーザスに癒してもらおうねって言ってで祈ったわけアレルギーの、ね、霊を全部出ていけって言って追い出してで癒されたわけよねでしょそれ確信あったからでこれも食べていいよって言ったんだけど親はちょっとさやっぱり心配じゃない、うん、親のおばあちゃんとかえちょっと待ってくださいあすかさんみたいな、うん、なるよいや4歳の子供だしもし何かあったら大変だしみたいなやっぱり一回ね教会病院連れてって医者の診断を見てからにしますねっていうことだったわけ、うんうん、だけどさ子供の方が信仰があってさ大丈夫だよもう癒されたから食べていいでしょとか言ってるわけでねそこにほらジーザスいるでしょ今ジーザスいるとか言ったらいるよあそこにいるってじゃジーザスに聞いてごらんって食べていいがどうか聞いてごらんよって私が言ったわけそしたらその子がねえジーザスこのドーナツ食べてもいいって聞いたのそしたらジーザスがニコニコ笑っていいよって言ったんだってで今ジーザスがいいよって言ったから食べるって言ってその子はね信仰で食べたわけよ、うん、私何も起こんなかったのでもさ お母さんとさおばあちゃんもヒヤヒヤよね周りでええ食べちゃったみたいな、うん、でも実際何でもなかったんだけどね、うんうん、だから子供の方がやっぱりさ信仰あるよ ね、うん、あるね大人はさ心配するよねついねこうなったらこうってシミュレーションがね先のこと考えちゃうからね、うん、そういうのを不信仰と言いますだよね本当いやこれこうなったらこうだろうなってねやっぱいろいろなね、うん、周りの状況とかね、うん、考えちゃうから、うん、それが予的っていうんだろうね世の考えとこう頭の中では神様を信じたいっていう気持ちがあるんだけど、うん、もう今までのこうなんていうのかな認識の中で規制的な概念がもうできちゃってるんだよねでもそれだけさ悪魔の攻撃がひどかったってことだよねうん思わされてきたっていうねうんもういやらしい感じだと思いますよ気づかないように気づかないようにさうんその覆い隠していくわけじゃないそうだよ、ね、例えばさ今回ホッティとかもさこう本当はすごいストレスがあって本当はもう内面ヒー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 言っててすごいしんどかったのにでも実際はそれが気づいてなかったね、全然そうですかっていう感じで、まあ、症状は多少出てても、うん、あまあこれぐらいだったら普通だろうみたいな、うん、まあ気にしてなかったし、うん、まさかその原因も霊的なものとか、うん、悪魔がやってることなんて、うん、本当に何も思ってなかったんでだけどなんとなく行かないといけないっていう接続があったわけでしょ駆られましたそれがね私すごいなと思ったのほんでさかなこにさホッティどうなってるか見てあげてって言ったらさやばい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 とか言ってさ見なきゃよかったとか言ってるわけ、ね、なんか見て急に苦しくなってるわけよえみたいなどうなってたの、ね、今だから言えると思うけどもう、今だから私も聞けます今だから聞けるよねあの時最初ちょっと待って今言ったらダメみたいな思ったのいや今回のその解放は私同調しちゃってですね、うん
私自分が具合悪くなっちゃったんだけどあの彼女は本当にもう黒いのに巻かれてて中全然見えなくってですね、うんうん、であ見せない何かがあるんだと思ってる、うんうん、思ったんだけど、うんうん、中ででも白いものが何かね肉らしきものがうごめいてるんですよ、うん、でそんな度にギャーとかギューとかなんか音は聞こえるし、うん、あこれなんか洗濯機に入ってるみたいな絞られてるのかなみたいなね、うんうん、これ相当辛いだろうなってうん、かわいそうにって思った瞬間から具合悪くなってきてですね、うんうん、その時から寒気は止まらなくなって、うん、でもう悪夢をずっと見続けて、うん、でなんか毎回その白い部屋に入るんですけど、うん、夜寝てる時にですねその部屋がだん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 小さくなっていくわけですよ、うんうんうん、それでこう圧迫してもその部屋に入れないからどっか違うところに行きたいって言うぐらいすごい辛い思いをしたんですね。でも多分それは和代ちゃんがそういう風にして、うんまあ、やっぱりオーストラリアに行ったっていうから、うん、やっぱりその思いで行ったんだろうなって、うん、でもあの何か近くにこう握られてる何かっていうのがあるんだなっていうのが分かって見せない何かがあるっていう例えば強い念だったりとかやっぱそういうのがあると見えないののでね、うんうん、見せないっていうのもあるんですよやっぱり、うん、互いに見せないっていうかなんかなんつったらいいかなわかんないけど、うん、だからこれなぁと思ってだから私やっぱ自分の調子がこんなに悪くなるっていうのは今回初めてだったのでよくねなんかお腹痛い人のために祈るとそのお腹の痛みが自分に来るっていう人いるよね、うん、祈るとその人の状況が見えてきてでなんか自分にその状況が来るなんかね胃が肩が痛いってなんか祈ってって言われて祈ると自分に急に肩が痛くなってあこの人肩が痛かったんだっていうのが分かるとか、ね、なんかね神様が多分知らせるためにだと思うんですけど、うん、だから今回私には、うん、やっぱり和代ちゃんがどんなに心が苦しかったのかっていうことを、うんうんうん、その一緒に分かりなさいっていうことだったんだと思うんだけれども、うんうん、その心の絆がどれだけ深かったのかっていうこと、うん、だからもう解放のミニストリーをしてる時に、うん、もう全く同調しててか同じようになってるから、うん、一緒に謝って一緒に出してるっていうような今回は状況だったんですね。でも、うんうん、私本当自分が調子本当に熱もあったし今回は、うんうん実際終わってから家帰ってなんだで9度まで出たから燃やしてるなとは思ったんだけどねだけど思ったのはやっぱりそこでね神様に捧げられるか自分の肉の思いに行くかなんですよね。私の場合今回は辛いっていうもう早く終わらせたい早く帰って寝たいっていうのでやっぱり見逃しちゃったからその病の霊が残ってるのをもうとにかく早く帰って寝たいんだっていう思いでいっぱいになっちゃっただからそうやって悪魔がやっぱ働きかけてくるからねだから本当主よこういう場合は私はちょっとあの失礼させてもらった方がいいんですかとかいろいろ聞いたんだけど何もその時には答えはない御言葉も全然浮かんでこないの数字だからその旧約ですか新約ですか無言みたいな語らずとも語るだろうっていうそうそうそう全く何にも語られなかったうん、うん、そんなひどい状況だったんですねそうだからそれくらい苦しんでた熱がこんなに出るぐらい本当は体はてか心が悲鳴を上げてたんだよっていうことやっぱり来てよかったですねなんかその子宮筋腫がさ卵の大きさってことでしょ、うん、そうです鶏卵って言ってたんででしょ結構でかいじゃない、うんね、そうです、まあ、手術適用って言われるぐらいの大きさではあるって言われたので、うん、でしょでそれがだよ、うん、今来たそれで消えたらねよかったけどもし来なかったらそれがどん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 大きくなってっちゃってとか、うん、もう一個できちゃったりとかうちの妹なんか3つあるとか言ってたからなんかね看護師さんに多いんだよ子宮筋腫ってうちの妹も看護師なんだけどさあれなのかな3つあるってケーキとかさいろいろあるのかな立ち仕事だからとかあるのかないやいやそれはないと思うけど電磁波とかほらやっぱりあの医療のあれとかでもなんかあるんだろうね罪なんじゃない霊的な、ね、やつまたその元に帰るっていうこの私もいやいやそれホテルだけじゃなくてみんなよだから私妹の罪もさ今回さ見せられたわけよ
本当にホッティが横で寝てる時にあの嵐がそう嵐が出てきたの私の夢の中にもう、うん、久々に見たわけよで松潤とか大野くんがさなんかさ誘惑してくるわけはぁみたいなさで一緒に遊んでるわけよ何これとか思ってでなんかなんかね男の子が一生懸命ゲームしてるのすっごい楽しんでてでうわなんかこの世的な光景私もここにいたくないとか一生懸命世の中で抵抗してるんだけど実際その世の中のにも引きずり込まれてるわけ居酒屋でなんか飲んだり食べたりしてたりとか何これと思ってハッと目が覚めた時にあ世の人ってこういう生活を普通にしててであのたまたまねホッティが看護師って抜けてうちの妹も看護師なんだよってそういえばうちの妹嵐大好きだったな松潤と小野くん好きだったなそういえばうちの甥っ子はゲームばっかしてるなっていうのがパッと浮かんできたわけそのだからあなんか看護師さんってすごい大変な職業でそれをねこうストレスがいっぱい溜まってそれを紛らわすためにこう予的なテレビだったりとかうーんそのゲームだったりとか飲み会とかお酒とかそういったもので紛らわしたりとかしないとダメなのかなってそれが結果的に病気をもたらしたりとかしてんじゃないかなっていうのがなんとなくこう分かったわけよだってさ、うん、あの岡山でですね、うん、あの病院に行った時、うん、これきついなと思ったね夜行ったからあれすごかったね、うん、夜行ったからね、うん、夜は本当にあの悪霊の働く時間とかサタンの時間だから、うんもうその脳神経外科のところだったんだけど、うん、もう一部屋一部屋個室ね、うん、一部屋一部屋に、死神が立ってるわけ隣怖いよねそんなとこで働いてんだよホッティすごいと思ったんですよ、うん、本当に亡くなる人って本当に夕方から夜にかけてが、うんまあ、朝方というかすごい多いんですよ、うんだから夜勤者が当たることがすごく多くて、なんでなんだろうって思ってたのが、うん、その話を昨日その時に聞いた時に、うん、あそういうことね。だから夕方のね、うん、このちょっとこう日が暮れてくるようなあたりぐらいから、うん、出勤時間なんですね。うん、そう出勤時間、悪魔たちの出勤時間でさーっと本当ね、うん、あのかっこいい仕立てのいいスーツを着てるわけですよ。とっても。本当エリートだよ、やつらはみたいなね。そりゃそうだ。あの地獄に一番持っていく人たちだから、そりゃね、あの見張って、はいちゃみたいな感じで、本当にいい服着てるんだなと思って観察してるんだけど、でも彼らは本当にね、あの例えばイエスの御名において今すぐこの病室から出てきなさいっていう風に言うと、うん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 、まあスッて去りはするんですよね、うんうん、でももう分かってるから、うん、私たちが毎日来て祈るわけじゃないから、うんうんうん、また戻ってくるよみたいな感じではあるんですよね、うんうんうん、でその霊的に言うとその朝方亡くなる方とかっていうのは、うん、本当にずっと霊的にもう戦ってでも最後刈り取られちゃうんだなっていう感じがした。だってずっと追い詰めてるんだもん隣で、うん、お前はこんなしてこんなしてこんな罪でもう今お前はもうここにいる必要はないんだっていうようなことをずっとささやかれてたら、うん、そら辛いでしょう、うんうん、だからもう分かりましたって 言っちゃうよね。あの、うん、よく取り調べでさ、うん、あのねほら冤罪とかであるじゃない、うんうんうん、それこそもう寝させてもらえなくって、うんうん、こうやってね、光当てられて、うん、お前やっただろうっていう世界ですよ、うんうん、あれよろしく毎晩やられてたら、うん、そらそうなるわって思う、うん、だからこれは病院っていう場所は相当きついなって私思った、うん、でアスカちゃんはさまたさ、うん、もう鳥持ちが張ってあるようなさクモの巣が張ってある中をさ行くわけ。もうこの人私はもう面倒見きれません、もう切れません、行くなって言ったよ、私は言ったよって言って帰ってきたらもういっぱいつけてるわけ。もうあ寄らないでって綺麗にして綺麗にしてって言って、私言ったからね、言ったよ、今そこに行くなって言ったよね。汚れに行ったんですね。汚れに行ったの。だってさ、ほらかな子は霊的に見えるから行きたくないんだろうけど、見えない私はさ、だから言ったんだよ見えない私はさ、特権じゃんって行かないで、だって呼んでるんだもん、なんか子供たちの泣き声が聞こえてさ。いやそれはだからさ、餌っていうか誘い水だっていう、誘い水なんだってほらこっちでねっていう。だからそんなさ、この中に突っ込んでっかなっていうね早くも いつもの私だったら多分全然大丈夫なんだけど、ね、その日ね8人とかね解放のミニストリーやってたからね、もうね打撃受けまくってたわけよね。そう、それで結構しんどかった。鈍くなってたんですね、きっと。とかね、霊的にね、ずっと戦ってたからね、一日ね、朝から晩まで。だから霊的に弱ってる時に行ったらダメだよ、うん、そうじゃない普通の時だったら行ってた、うん、行っても、うん、もうあの
聖霊様っていうかね、うん、先にパッて切って、うん、この間のヘンリー・グルーバー先生じゃないですけど、うん、あの下から無数のね、うん、白い手がね、うん、こう伸びてるんですよ、うん、もう何百って引きずる彼をね、うん、だけど彼には6人天使がついてて、うん、それで2人はあのこうやって、うん、あの剣で全部払ってるわけですよ、うん、すごいなこれこの先生やっぱ守られてんだって思ったから、うん、そういう状態で、うん、それこそこの御言葉の剣でスパーンって切って、うん、サーッと開いていくはずなんだけど、うん、やっぱり霊的に疲れてる状態で、うん、やっぱり行くのはよろしくないなと思いました。そうそう、ね、チャージがいるっていうことをそういえば前にね教わったんだったと思って、私それをちょっと忘れてたんだけど、あのホーリーファイアってガーって使うでしょ、ずっと上に出続けるわけじゃなくって、やっぱりね威厳の祈りでガーって祈ってチャージするんだよね、うん、あの車もさガソリンがいっぱいになるから動くんだって、ガソリンがなくなったら止まっちゃうじゃない、うん、やっぱり私たちも霊的にこうそれこそ断食をするだったりとか本当に祈る、祈って神様からのこう油注ぎを受けてチャージを受けて、それで初めて戦える、使える武器が、ね、完璧になるんだけど、使い尽くした状態の時に敵の猛アタックを受けるとやっぱりしんどくなるねってことが分かった、ね、学ぶわ ね、 ね、うんうんうん、本当にしんどかったあの時ゲみたいな、なんかついてるみたいな、なんか頭いきなりさ、カナコがアスカさんそこから先行かない方がいいよって言ったんだけど、いやいや大丈夫だよこんなやつ打ち負かしてやるとか思いながらホリファイアって言いながら行ったんだけど、途中でなんかガッツッと頭掴まれて痛っとか言って、急に頭が痛くなったので、あれ痛い痛い、なんか乗ってる乗ってる乗ってると思ったまま、そのままずっとぐるぐる回って帰ってきた時に、あすかちゃん死神つけてるよとか言われてさ、お振り払って振り払ってみたいな、もう寄らないでって、私も弱ってるからお願いもらうからもう来ないで、払いきれない、もうそうそう自分で手一杯だからもう無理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 とかいう状況だった。いやだからね、看護師さんってね、あんなとこで働いてるって過酷じゃない、夜がね特に昼間は ね内勤、や夜勤、夜勤、ね、いやこれはストレスもたまるでしょう。っていうかこれもう本当霊的なダメージじゃないの、だから多いんじゃない、その子宮筋腫とかそう病気になっちゃう人が、そうだって医者だって病気多いじゃん、だってあそこにいた人さ、うん、誰々どこどこの先生とか書いてあるよ、ね、そうだよ、患者がさ入院患者がさ何々医師って書いてあるわけ、うん、んだからあの担当医師じゃないよ、担当医師は下の方に名前が書いてあるじゃん、うん、患者の名前に何々先生何々医師って書いてある先生が3人ぐらい入院してたわけ、うん、だからもう医者ってやっぱね、人の命救ってるだけって自分にも来るんだなってよく言うじゃん、うん、ね、医者も病気になるってさ、うん、自分の命は救えないって、うんうん、本当にあんな職場にいたらそうなっちゃうんじゃないかなって思ったよね、本当病院こそ、うん、あのクリスチャンっていうかね、うん、イエス様をお迎えしておいて、うん、祈り部屋を設けておいてですね、本当に祈祷室を作ってほしい、うん、チャペルとかさ、だからその祈祷室があってチャージしていけるっていうか、ずっと祈り手がいた方がいいと思った、本当に24時間祈りの部屋を病院に作るべきだよね、うん、本当にそう思ったもうイエス様をお迎えしておいて、うん、だから病気ってある意味、うん、なんて言うんだろう、本当神様の慈悲、うん、ほら最後本当自分が辛くなった時に、うん、神様助けてくださいってほら何も持たなくなるじゃないですか、うん、病気治りたかったりとかね、うんうん、いろんなのあると思うんですけど、うんうん、神様助けてくださいってなるでしょ、うん、もう私もうあの命もねもうほら決まってきたりすると、うん、もうあとは例えばもう天国に行けるかどうかっていうことになってくると、受け入れるっていうことがね、うん、やっぱり最後の慈悲だと思うんですよ、うん、やっぱりあの黙示録にもね病を与えるってね、うん、大陰譜に、うん、あのっていう箇所もあると思うように、うん、病を得るからこそ救いを、ね、助けてくださいって言えるっていうところがあるから、だからそういう場所こそやっぱりイエス様が、うん、この天のお父さんにつなぐ場所、天国に連れていく場所、うん、だから今はさ本当に取られてて、うん、地獄への一番の近道みたいになってるから、うん、だからさ病気になった人ってさ、そこでさ本当にこうなんでこうなったんだろうって考えた方がいいよね、悔い改めだよね、そこに罪の、ね、うん、病のねっていうのは自分が犯した過去に犯した罪に意識してることが意外と多いから、そこに戻って神様ごめんなさいって言うならば癒されるっていうことが最近 ね本当に教えられたんだよね、だからあの解放のミニストリーでも他の霊は、うん、あのその霊を何々の言い偽りの霊をとかね、うん、雨戸足の霊を出てこいって言うんだけど、うん、そのイエス様にお願いするときに、うん、病だけは病の根に触れて、うん、癒してくださいって祈るわけ、うん、だからその根っこを気づかせてくださいって、
って、うんうん、で悔い改めてくると、うん、あっていうことで思い出すじゃないですか自分の根を、うん、今回それで一個証があるよねかな子のお友達のね私たちの共通の友達の、うん、共通のお友達 の、うん、あの娘さんがですねハワイに住んでるんだけどハワイに住んでる、ね、娘さんが、うん、あのやっぱりその子宮の検診で引っかかったと、うん、癌だったんでしょうんうん、がんじゃない。あ、がんじゃなかったの？うんうん、うん、なんかその禁止、なんかね、小さいそのあるのが、うん、その良性か良性じゃないかっていうのが、ね、がんの疑いがあるって書いてあったよ。あ、本当？うん、そうだった？子宮がんって書いてあったよ。だから焦ってメールじゃなくて緊急に祈ってくださいって来たんだよ。あ、そうだったのかな、うん、だけどほらそのそれが良性か悪性かわからない今状況だから、うんうん、見つかって検診で、うんうん、だからそれをその良性っていうかね、うん、まあほら禁止みたいな風だったらいいっていうか、うんうん、まああのとにかくそれをね検査しますって出て、うん、で祈ってくださいっていうことが来て、うん、それで祈すぐ祈ったんですねわーって、うんうんうん、そしたらあの私に見えたのは彼女のその中に、うんうん、やっぱりその罪があるとは見えなかったんだけど、うんうん、ただその赤い目、うん、ね赤い目が2体、うん、彼女にまとわりついてたわけですよ、うんうん、ああなるほどなんかこれ彼女はその特に子宮に来てるってことは、うん、男女っていうかその性的なものだったりとか自分の、うんうん、あと男女関係であったりとか、うんうん、何かしら自分の気がつかないところで、うん、その神様の御心にそぐわないことをしてるから、うん、気づかせるために来たんだっていう思いが来て、うんうん、それで、見てまず そ,、まあ、それをねとにかくその、うん、あ飛んでるこれはね、うん、なんで2体いるんだろうと思ったら、うんうん、1体は男で、うん、もう1体は女性だったんですよね、うん、でああもしかしたら彼女に、うん、彼女に思いを寄せている人がいる、うん、で彼女をこうねだから追い回してるでしょ、うん、でそれを彼女は多分嫌だと思ってるんだろうと、うん、でそうすると、うん、要はその男の人の気持ちを利用してっていうの、うん、悪魔は利用してくるからそれがもうこうギュッとこう体の中で固まったような状況なのかなっていうのがなんかこう見えてきてでそれをそのまま伝えたんですねそのあのお母さんの方にですねそしてまあ祈ってでお母さん偉いよねまたすぐそのお母さんがその子にそれを伝えたから そのまま私が言った見たそのままの状態を伝えてそしたらやっぱり思い当たることがあるってわけですよなるほどやっぱり神様そうなんだで私はもうとにかく自分のできることはその悪霊を撃退することと中のその根をあの病の根を焼き切ることしかできない、うんね、イエス様の血潮で清めて焼き切るっていうことをイエス様にお願いするっていうことで集中祈祷15分ぐらいずっとしてたんですけどだからもうその赤い目はこうあの縛ってイエスの皆によって縛って打ち砕くってやった時にぐちゅっ音がするんだよねなんていうのこのイカの目を出した時っていうかトマト飛び散るみたいなトマトを潰した時みたいな神様リアルだねリアルな感じになってますけど何かみたいな感じで私はだからその前に神様あんまりにも辛いからちょっともう見えなくこの賜物ね返上してもいいですって言ったんだよ、うん、そしたら気がついたらリアルになってるみたいな神様反対ですみたいな花子の場合は聞かれないねこの前ね私がお世話になってた泊まってたところのうちのね小学校1年生か2年生の女の子もやっぱり小さい頃からね見えるでイエス様も見えるし、うん、でも悪魔も見える、うん、でも気持ち悪いのがいっぱい見える、うん、お母さんの今首からなんか入ってったとか、うん、なんか本当にその子ねホーリーファイヤーとかも見えるから私たちがこうホーリーファイヤーって言うとああ手が出て手から火が出てる火が出て家が燃えちゃうみたいに言っちゃう子なんだけどねでやっぱりあまりにもいろいろ見えちゃうんだよねでいい時は余計だからあの学校に行って保育園の時までは全然良かったんだけど学校に行って運動場で遊んでる時にイエス様と一緒にこう話したりとかイエス様来てくれたり、うん、天使と一緒に遊んだりしてて、うん、一人でブツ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 話してるのを周りの人がちょっと変に思ったらしいのね、うんうん、思われたも私も分かる、そうそうほんでまだそのイエス様とか天使はまだいいんだけど、うん、本当に変なのが見えたりとか、うん、もうこうか首を絞めに来たりとか、うん、寝てる時とかにギャーってなんかこう脅しに来るんだよね、うんうん、それがあまりにも親が見ててかわいそうで、うん、で親が祈ったらしいのもうこの子からこのね見えなくしてくださいって親が真剣に祈ったらしいのよ、うん、そしたら本当に見えなくなったってでそれが見えなくなった分イエス様も見えなくなってその子しょっちゅう天国に行ってた子なんだけど天国もあんまり行けなくなったって言っててだからどっちがいいんだろうってなるよね
本当だね、うん、悪魔が見えなくて良くなった分普通の子に戻ったんだけど、うん、でも今までのように天使とかイエス様も見えなくなっちゃったし、でもまた本人がね見たいってね、イエス様にお願いすれば見えるようになると思うよ、うんうんうん、でも私の場合は生々しくなって、まあ やっつけましたでそしたらね今日ね、うん、あの証が来てて、お問題ありませんでした、よかったじゃん、もうさ、でそれでうん、そこまで普通だったらそこまででありがとうございましたって済むところ、うん、やっぱ違うんだね、この信仰の中で育った子っていうのは違うんだなと思ったのは、うん、あの彼女もその男、うん、ね、その相手に、うん、あの話をしたと、うん、だからそれで和解したっていうわけですよ、おーすごい ね、そして、うんうん、その教会のね、うん、ウーマンズバイブルそのスタディにもっと積極的に行って、うん、もっと神様と交わろうと思うっていう、うん、この信仰が強くなったっていうところがもう、うん、私このさやっぱ育った家庭がいいんだなと思った、うんうん、やっぱりあれだけねお父さんもパスターだし、うん、あのお母さんも本当にイエス様のこと好きで、で救われて間もない時に夢を見たんだって彼女ね、うんうん、そしたらさあのギロチンにかけられるところだったらしいの、ね、でも私主のためだったら死ねますって、何歳の時、何歳の時だろう、聞こうね明日、うんそうそうそう、あのねもうすごいなと思った、うん、そういう信仰の中で、うん、すごいたくさんのアダプションとかね養子を受け入れて彼女はやってて、今もね、そうそう、私たちが今、ね、午前中に行ってる教会のアダニアにある北中グスクのアダニアにあるホープチャペルっていうとこなんですけどね、うん、そこはあのバイリンガルの教会です、アメリカ人教会ですね、パスタージョンのね、そうそう、でそこにいる、まあ、私のうちのもともとジーザスカフェやってた時のお客さんがね、あのその教会に行ってて、で、まあ、かな子を紹介して、うちのバイブルスタディに一回来てくれたので、かな子を紹介して、で、それ以来かな子が子供の英語教育とか自分の英語の教育のためにもね、行ってるんだけど、私もちょっとそろそろね、英語力をね、あの、もう少し伸ばしとかないといけないなと思ったので、ちょっと行き始めたんですけど、うん、まあ、そこに通ってる人なので、直接本人から証しも聞けますからね、このラジオを聞いてる方で、明日お時間ある方は10時半から、なんか10時からになったような、10時からになったの、うん、なんかパスタージョンが言ってた、先週また変えます、いやもしかしたら2月からかもしれませんけど、10時からか10時半から10時から、うん、10時から、うん、あの北中城のアダニアの交差点のところにあるホップチャペル、あのホップチャペル、そうですね、うん、駐車場はちょっとそのホップチャペルからアダニア の、 あの集落に下ったところに、うん、あのあるので止めることできますので、うん、ぜひ英語を無料で学べますからね、あのねとっても分かりやすい英語 で、 そうそうそう、でしかもあの通訳 の、 あの、ね、ゆみさんもとってもね上手で、あの、うん、分かりやすいですし、な、うん、あのしかもとってもね、あのマチュアなっていうか、あの成熟したクリスチャンの方が多くって、うん、でもあの主のためにどういうふうにこの伝道だったりとか、うん、あの御心に従っていくかっていうことをとっても分かって、賛美もいいしね、賛美もとってもいいし、ぜひあのいらしてください、子どものユースの、うん、あの教えもとってもいいので、うんうん、あのお子さんをお持ちの方で、はい、ぜひあの いらしてくださったらいいかな、はい、クリスチャンじゃなくても全然大丈夫ですから、ね、大丈夫です、大丈夫です、どなたでもウェルカムですから、今日午後は2時半からユガ風教会に行ってますので、はい、ぜひ皆さん午後の方がいい方は沖縄市のコザのところですね、コザ住吉だ、うんうん、もし住吉会館の場所ですね、はい、そこで、にいますのでぜひいらしてください、はい、それではちょっとここであのコマーシャルいきます、はい、寒くない、私だけ、なんかちょっと寒くない、私上着てるからすごい暖かいんです、ちょっといきなり書いたら寒いんだよ、そうなんですね、だからもう準備してタートル着てるんです、ここでは暑いなと思いながら絶対寒いなって、もうね、準備しとかないと、準備しとかないと心の準備も必要だしね、そうです、なるなる、わかる、そっかそっかだよね、これなんか御言葉話すんですか、私本当に話したんです、御言葉、私も、御言葉、いや、そんなに広めてきてないんですよ、じゃあ、あやと、じゃあ、あとが先話す、これ一番最後でいい、一番最後、鳥を務めるね、鳥を務めるの、
もしかしたら話す時間なくなるかもよ。あ、そうだよ、話して話して、あと、先に言ったらいいよ、まあ、ちょっとそれやってください。私全然今ひらめいてない。はい、戻ってきました、はい、見せます、例の世界エンジェルトークです。さっき今何の話してたっけ？教会に。そう、ぜひ教会に、はいはい、いらしてください。日曜日はね、明日ありますから、うん、でホッティ、なんかあの神様からもらった御言葉でご紹介したいのありますか？いや、もうここ最近本当に毎日、本当にドンピシャの御言葉をもらって、素晴らしいですね、うん、神様の検索能力素晴らしい、すごいよね本当にね、その時その時に必要な御言葉ビサってくるからね。もうなんか従ざるを得ないっていうか、うん、あ、そうだ、あのね、うん、昨日ちょっとあの某ある方からお電話があったんですけど、うん、御言葉予言についてね、うん、なんかあのよく理解してないっていうことを言われて、私たち御言葉予言って言われね、うん、聖書から言葉を聞いてっていうことを言ってたりするので、うんうんうん、ちょっとあのアスカちゃんからね、うん、どういうふうな感じで私たちが予言、御言葉予言っていうふうなのを、この聖書をね、うん、からあの聖霊様が教えてくださってるんだっていうのをちょっと話してもらった方がいいかなと思ったんですけど、御言葉で神様と会話するって、御言葉っていうのは聖書のことなんですけど、あの悔い改めをするんですね、神様からお言葉をもらう前に、うん、で神様、私たちの今まで犯した罪をごめんなさい、許してくださいって、うん、人間って5分あったらね罪を犯すので、本当にあのこの世に生まれた時から今この瞬間まで神様の前に清くない生き方をしてきたこととか、嘘ついてきたこととか、高慢とか高ぶりとか、自分の意思で全部決めてきたこととか、本当に神様ごめんなさいって、あのまず悔い改めをして、で今神様のと会話をしたいから、神様の声を聞かせてほしいんですっていう、素直に神様本当に聞くと答えてくださるんですけど、この悔い改めがないと自分たちの中に罪がある、この罪が残ってるとね、悪魔はね、神様の敵である悪魔は合法的に私たちを騙すことができるから、悪魔がうまくそれを使って偽のものを見せることができるの。だけど罪がない状態だと私たちの思いがそのまま神様に届くから、神様がちゃんと答えてくれるっていう、だからまずこの罪の悔い改めをして、イエス様の流された十字架の血潮によって私たちの罪は許されているわけなので、イエス様の十字架の罪を持っていきます。今この罪を許して、私をきれいな、罪から解放したきれいな状態にして、そして神様の言葉を聞かせてくださいっていう、これがまず大事なのね。このお祈りをしてから、そして神様、今日ねこういうことを聞きたいんですけど、あの旧約聖書から答えてくれますか、それとも新約聖書から答えてくれますかって聞くとね、あの心の中に思いが来るんですよ。旧約だけ開けてとか新約開けてっていう、この本当にこのタイミングで、神様どっちって聞くと、うん、旧約だよみたいな、こんなポンポンポンって思いが来るんですね。思いの中に神様語ってくださるので、それでなんとなく、あ、旧約って思いが来たと思ったら、旧約をの目次を開くわけ。そしてその目次で、神様どこですかって、今ね便利な聖書アプリがあるから、このあのスマホの人はね、アプリをダウンロードしておくと、このアプリで見てどこですかってこうやって見ることができる。そこね、ジェネシスとか創世記とかマラキとかいうところをピッとこうクリックすると、今度は何章ですかって聞く。で章が出てくるから、その章を聞いたら、今度節、何節ですかって聞くと、数字がこうね出てくるから、この数字をクリックしていくみたいな、まあ、あの聖書で聞く場合は目次を見て、目次の例えば新約聖書だよって言われたら、新約聖書の目次を見て、マタイの福音書から目次録までずっとこう見ながら、こうどれですかどれですかって言っていくと、なんかふっとこう目が止まるところがあるわけ。例えばエペソとかガラテヤとか、それで目が止まったところでパッと止まった、これ何節ですか神様、あ、何章ですかって聞くと、今度数字が落ちてくる。でこの今度数字が、今度何章の何節ですかって聞くと、また数字が落ちてくる。この数字でエペソの5章の26節だよとか、こんな風にあの神様が教えてくれて、そこを開くと今の自分にぴったりな御言葉とか神様からの答えが来るっていう、こういう会話なんですけどね。それで、最近何か来たのかな。いや、今日その朝私がその解放ミニストリーを、そのアスカさんがね、なんか残ってる気がすると、でまあきっと何かが残ってるって言われて、もう一回ちょっと朝、まあ、やりの自分で私が告げていないところをもう一回やり直そうって言われた時に、何の罪が残ってるんだろうと思って、まあ、とりあえず
私ちょっとアスカさんのやり方が、うん、どうも自分にはちょっと今 そぐれないので、うんうんうん、いつも足目つぶって聖書開くとか、うん、目つぶりながらこうやってしてアプリ触りながら、うんうん、ここみたいな、うんうん、超適当なんですけど、うんうん、もちろんお祈りはアスカさんにやってするんですけど、うんうん、でその時に開いたのが、うん、まあダニエル書っていうとこだったんですけど、うんうん、もう本当に、うん、私の願ってることを、うん、が書いてあって、本当に我が死を語ってくださいって、うん、あなたは私に力をつけてくださったからっていうところが出てたりとか、うんうん、まあ、彼らと戦うものはあなた方の君ミカエルの他にはありませんっていうやつが出てきてて、ミカエル呼ぼう、うん、ミカエル呼んだんだよね。それでミカエル呼んだのよ。あ、これはそういうことなのかなと、うん、あ、私は その彼らに頼って、うん、今から何もでも恐れることはなく、うん、本当に罪を自分で言えることができるんだなって、うんうん、その力を彼らは本当に私に与えてくれる、うん、貸してくれて、うん、それをすることができるんだなって思って、うんうんうん、やっぱり多少やっぱり私の中にまだ何の罪が残ってるかなって、うん、本当にこれが出てこなかったらどうしようっていう、うんうん、その人間的な考えだと思うんですけど、うんうん、すごいのちょっとあったので、うんうん、大丈夫かなって、しかも何が残ってるんかなって言った時に、うんうん、これが出てきた時に、うん、あ、ありがとうございます。じゃあできますねって、うん、でしかもそこでまたしてる時にあすかさんが、うん、なんかあるよって、うん、自分で考えて感じたものを言ってみなって言われて、うん、本当にふっていうか、じゃあ神様に聞いてごらんって言ったんで、私、あ、そう、あ、そうです、うん、で神様に聞いてごらんって言われて、うん、何ですかって、本当に私がこの罪深い私に残ってる罪は何ですかって聞いた時に、うん、本当にふっと、うん、だから多分そういう時って自分の中にもちょっと思いが残ってるんだなと思って、完全に自分が犯したことだから、うん、それを本当に全て自分でファーって忘れるなんてことはないから、うん、でもどんな時に思い出すかとか、うん、っていうのが本当にその時っていうのが出てくるんだなと思って、うん、で本当にそれを助けてくださって、うん、で本当に今回こう解放のミニストリーを受け入れて、うん、本当に良かったなって、本当にこの2週間ってこの1月、うん、早かったですバーってきて、うん、早いよね、時だったんだなっていう、本当に御言葉が全部それを言ってるから受けなさいって、うん、足今日だよ、あれが残ってるよ、これが残ってるよっていう、教えてくださるよね、うん、聞くと神様教えてくれるよね、絶対ね、うん、本当になんで今まで聞かんかったんやっていう、うん、逆にね、そうです、だから本当にそれも不信仰だったんだなと思って、いろいろ肉の思いで、うん、例えばほら知りすぎてる、うん、例えば私なんかほらね、救われたあれだから、うん、聖書の全体像とかさ、うん、そういうのあんまり何も知らないくって、うん、その御言葉そのまま受け取るけど、うん、長くクリスチャンしてる方とか、ね、うん、バイブルスタディしてる方っていうのは、うん、その予定って言ったらいいんかな、うん、人間が解釈するよね、うん、一旦ね、聖書ってこうなんですよ、こういう背景で書かれてますよとかね、うん、でそれにとらわれすぎるとまた見余る、うん、せっかく御言葉いただいたのに、うん、でもこれはこういう流れの中ではこういうふうには言ってないでしょ、うん、とかって自分で勝手に判断し始めるわけですよ、うんうんうん、でそうすると間違っちゃうなって私は思って、うん、その時にその示されたその言葉をそのまま素直に受け取って背景とか関係なくよ、うん、でまた同じ御言葉でも環境が変われば受け取り方って、ま、反対180度変わることもあるわけですよ、自分にとって。それは私研究の中で何度もあったから、うん、その普通のねやっていく中で、うん、自分にとっての意味持ってくるっていうのはその時の自分の状況っていうのはとっても影響してくるわけで、うん、それをうまく神様はその御言葉を使って教えてくださってるから、本当にドンピシャで、ねえ、すごかったよね。アスカさんにも同じ答えっていうか、そうなの、なんか今日もね、あの神様なんか残ってるんじゃないですかねって、あと4時に起こされたわけ、ちゃんと寝れなかったの私、なんか神様やっぱりなんかモヤモヤが残ってるけど、なんかあるんじゃないの、残ってるんじゃないのって言ったらね、4時に起こされて祈ってた時に、聞いたわけ。そしたらエズラのどか9の7かなんか示されて、まだあなたたちの中に残りのものがあるっていうのがね出てきたわけ、やっぱりみたいな。で神様これね、もうなんか今朝のそのラジオ行く前の時間にわざわざかなこ呼び出すのもあれだから、なんか私一人でやった方がいいですかねって言ったら、うん、なんか他の人に負担をかけまいとしてみたいなね、で追い出せとか書いてあったわけ、やっぱ
ぱりみたいな。それで結局そのままねやったら本当に罪が、ね、出てきて、もう綺麗にその後本当にスカンとなったからね、うーん、なんかよかった、神様本当に教えてくださるなと思って。そして今日私はこうラジオをお聞きの皆さんのために御言葉、神様あの何かありますか、お伝えする御言葉がありますかって朝聞いた時にですね、第一ペテロ 1の手紙の4章の7節8節が来たんですね、何万物の終わりが近づきました、ですから祈りのために心を整え身を慎みなさい、何よりもまず互いに熱心に愛し合いなさい、愛は多くの罪を覆うからです、と。本当にこれがなんかこう聖書のど真ん中にね、あの神様イエス様の戒めはあなた方が互いに愛し合うことですよっていうことを教えてくれてる、これが聖書のど真ん中なんだけど、本当に今日神様に聞いたら万物の終わりが近づいてるんだよ、みんなね祈りのために心を整えるんだよ、そして身を慎みなさい、罪から離れて清い自分を保ち、そして神様にお祈りっていうのは神様との会話だからね、神様と会話することをね皆さん始めてくださいと。そして何よりもまず互いに熱心に周りの人たちと愛し合いなさい、私があなたに与えた家族、私があなたに与えた友達、周りにいる人たち一人一人を気遣って熱心に愛し合いなさいって言われたんですね。でこうただ愛し合う、自分を愛してくれる人を愛するのは誰でもできる、でもその周りに置かれた人をこう熱心に愛するっていうことを神様が本当に望んでらっしゃるということだったので、こう自分の思いを脇に置いてまずこう神様に仕えるように、こう主人とか子供とか近くの人たちから、また周りにこう今日私が接する人たちにあなたの愛を持って接することができますようにっていうのをね朝からお祈りしたんですけど、本当に、うん、ということです。皆さんさようなら、互いに熱心に愛し合いましょう。示してもらったから、お疲れ様でした。だから本当に良かった、やっぱり ね、 言えましたね、自分の中でも最後そうそう分かったから、いつもですよね、もう気にせず毎回学びも面白いです。